緑のジャージ関東代表モーニングベアーズとゴールドのジャージ関西代表三重パールズの一戦です。パールズは開始2分、ラックから右に展開します。日本代表8番の斉藤、末再び斉藤にボールが渡ります。ハンドオフを使ってインゴールに持ち込んで先制のトライ、コンバージョンも決まって7対0です。斉藤がこう早めにパスして最短コースをサポートしましたよね。スピードを緩めず素晴らしいトライですよね。その後17対0リードを広げたパールズは前半35分です。山本、斉藤、そして末のサポートを受けながら斉藤この日2本目のトライ、24対0前半を折り返します。勢いに乗るパールズは後半5分パスをつなぎ左に展開します。大外で受けたのが20番の安井、そのままインゴールに飛び込みます。トライが認められました。31対0リードを広げます。対するモーニングベアーズはその4分後ゴール前のスクラムからナンバー8黒川持ち出し、阿部、そして走り込んできたのが12番の古田、ディフェンスの隙をついてトライです。31対5。一方のパールズ36対5で迎えた後半32分です。ここ14番ニュージーランド出身のジョージア・ダールズ、4人のディフェンスをかわしダメ押しのトライが生まれます。41対5とします。これね、素晴らしい個人技でしたけれども、この1回止まった後こっからの加速見事でしたね。バランスのいいランニングですよね。結局6人の日本代表が所属する三重パールズが41対10でモーニングベアーズを圧倒し優勝です。